今の皇居は昔、江戸城って言われていて、徳川将軍系のものでしたよね。今もちろん皇族の方が住んでらっしゃいますが、中には公園もあって、かなり広い、敷地になってます。これ皆さんご存知だと思うんですけども、周りはこうランナーがね、走ってまして、有名なランニングコースになってますよね。で、めちゃくちゃ広いんで、私もたまに開放感を求めて、皇居の方に向かって自転車を漕いで、リフレッシュすることがよくあるんですけども、数年前に久しぶりに上京してきた友達がいて、で、いきなり連絡が来て、近くのホテルに泊まってるから、会わないって言うんですよ。で、もう夜中、12時過ぎてたのに、いつもそんなやつなんですよね。まあいいよいいよって言って、じゃあ、チャリンコで向かうからって言って、で、どこら辺なのホテルって言ったら、皇居の近くなんだよって言って、武道館の近くでもあるんだけどって言って、で、その辺、なんか何もないよね、きっとねって。あ、そういえば、皇居の、そのお堀のところに、公園が確かあったんで、そこ知ってるって言ったら、あ、知ってる知ってるって、上の方上がってたとこでしょって。そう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 。見晴らしいんだよな、あそこって言って。じゃあ、あそこで茶でも飲むかって話になったんですよ。で、向かったんですよ。で、そこの場所は本当にとてつもない大きな古門がありまして、で、その門をくぐると、大きな階段になってるんですけども、その歩幅がもう一歩で登れる幅じゃないですよ。1、2、3、4、5、6、7、8ぐらいでようやく1段階上がって、それがうわーっと続いてるんですよね。だから登りきるまでに公園たどり着くまでにやっぱ数分かかるんですよね。で、その時も、うわーここやっぱきついなとか夫婦言いながら、たどり着いて、うわー、眺めいいな、やっぱりと思って。で、缶コーヒー買ったってピシッと飲んで、まだ来ねえかなと思ってこうずっと見てたんですよね。で、深夜、0時半ぐらいになって、おっせえなと思って。で、周りこうやって見てたらですね、うわ、さっき気づかなかったけど、こうジャングルみたいだなと思って。木がうっそうとしてるんですよ。で、薄暗くて他には誰もいなくて。で、向こうの方に明かりがポツンとね、灯ってるだけなんですね。うわ、気持ち悪いな、ここはと思いながら。で、そんなこと思ってる時に、冷たい風が吹いてきたんですよ。うおーっと思って。うわ、8月の中寒いな。冷気ですよ。冷気が漂ってきたんですよね。で、風邪ひいちゃうと思って。で、もう一回立って、まだ来ねえかなと思ったら、タッタッタッと音聞こえてきて、おー、あいつかなと思って、ってこう走ってきたんですよ。で、って聞こえる。おー、久しぶりって言って。で、ようやく彼来たんですよね。で、今行くからなって言って、で、ベンチ座って僕もまた戻ってコーヒー飲んでたら、そしたら、ザようやく来て、うわ、きついな、ここ。なんだこの階段ってこんなひどかったっけと。そうだよ、つって。ここまで結構大変だからね。で、はいって言って、お土産買ってきてくれてね。ありがとう、わざわざ。すいませんね、つって。で、地元の土産かなんかね、買ってきてくれて。で、気づかないいいじゃないか、つって。で、いや、久しぶりだな。何年ぶりだよ。5年ぶりぐらいじゃないか、つって。いや、もっと経ってんだろう。久々になったんで、話に花が咲いてね。で、ああでもね、こうでもないっつって、って、ゲラゲラ笑いながら話してたんですよ。そしたらまた、冷気がふわーってきて、二人で、寒いな。8月だろ。で、こんななりながら。で、すると下の方から、聞こえてくるんですよ。で、二人とも立ち上がって、って見てみたら、男の人がね、走ってくるんですよ。で、やがて大きな門の前で、立って止まって、じっとしてるんですよ。あいつ変だよなって話で。なんでよく見てみる。格好おかしくねえか。ああ、そういえば、ジャージ着てるけど、なんか変な帽子かぶってんの、あいつ。マジシャンが使うようなシルクハットかぶってんですよ。で、しかも、暑いのに、長袖のジャージ着てる。まあ、東京だからね、いろんな人いるからね、東京もバカにすんなよって話したんですけどね。で、まあ、いろいろとおかしいんですが、もっとおかしなことがありまして、その男、背が異常に高いんですよ。門ぐらいあるんですよ。明らかに異常な背の高さで、2メートルどころじゃないですよね。そいつ人間じゃないと思った。あいつ異常に背高くねえか。おかしいよ、あいつ。やばいよ。で、そう話してると、その男は、ふっって俺らに気づいて、じっと見るんですよ。
目線をそらさないでそいつは、その帽子、取ってお辞儀したんですよ。で、はっってかぶった瞬間、さって走り始めた。おあいつこっち来るんかおお、逃げらんねえぞ、こっち。何もねえじゃん。いや、森あるじゃん。森に走って逃げようぜ。いや、やだよ、あんなとこ。タッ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 って聞こえてくる。やけにあいつ足速くねえかって言って。タッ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 って聞こえるんですよ。で、やばいやばいって。やっぱ逃げようぜって言って。で、行こうとした瞬間、スターンと俺ら倒れて。うわ、なんかつまずいたんですよね。で、やばいやばい。で、立ち上がった時に、目の前にその男は、にたーって笑いながら立ってたんですよ。うわーと思って、うわーって階段の方に向かって、ブワー走って逃げて、やべえあいつ、なんであいつなんです、その後追っかけてこなかったんですけど、あいつ一体、何だったんだよ。で、江戸城ですから、そこではやっぱり、いろんなことがあったそうなんですけれども、なぜその男の格好がおかしいし、シルクハットにジャージですからね。で、その背の高さもおかしいし、妖怪が出たとしか思えないですよ。いろんなものが混じっちゃったのかなと思って。外国の方もいっぱい来ますからね。こんな奇妙な話があったことを夏になると思い出しますよ。これからそんな時期になりますんで、皆さん、どうか、公園でゆっくりするのは夜中は避けた方がいいかもしれないですよね。また公園の話をしたいと思いますけれども、夕闇非常階段では皆様のこういった話とか、変な写真とかありましたらですね、ぜひ送ってください。待ってます。高評価、チャンネル登録、ぜひよろしくお願いします。それでは、また次回お会いしましょう。夕闇。